よし、オッケー。よっしゃ。しっかりとこいつらも並べるっしゃ。どうもスカイピース。ピースイェイイェイ。今回はめっちゃ切れてんじゃん。それヤンキーがガン飛ばす時の。今回はテオカが企画を用意してくれました。ジンさんもわかると思うんですけど、僕アニメ好きなんですよ。おアニメ好きだよね。漫画とかカートゥーンとかも大好きだし、カーテンネットワークトラドラとトラドラとか、新アニメ系ああのね。いう系も好きだし、ワンピースとか銀魂っていう王道ナルトとかも好きだし、もしかしてゴチウサとかも好きなんだ。俺ねよく目にする、寝てるでしょ主人公とかが。びっくりするね。やるでしょ、びっくりするでしょ。つって近くにあるハンマーでドーンって割れるでしょ。実際にできるの。クレイジーに結持ってきたね。できました。チリチリとなる。そして壊すハンマー。うわーしっかりハンマーだ。ジンちゃんが寝てる時に頑張ってね、俺が5時ぐらいに起きてアラーム6時にセットしたのをジンちゃんのベッドにトンってで、枕の横にこいつをトンって置きます。ってなって起きた瞬間に一瞬でその状況を判断して、鳴ってる、あ、ハンマーがあるはず、あった、ドーンってぶっ壊せるのか、うおバインってなるのか。ーなるほどね。こう漫画だともうバイーンみたいなバネ出るもんね。めっちゃ癖。大丈夫。害あるよ。もうめっちゃ重いじゃん。しっかりとした。しっかりと、あ、ジンちゃんでーん、しっかりとしたここ。時計といえば俺もね一発ギャグ持ってるんですよ。いいですか、披露しちゃって。え、マジ？見たことねえ。楽しみだ。いきます。9時鳴らしていきましょうか。いきますよ、鳴りましたよ。どんなうるさなんですか。もうなんのチーンで一回でこんなんで起きれるやついる。うわーうるせえうるせえでしょ。これをすごい。でも寝起きだからね、なっちゃうのか。一発だから殴れる。一発なんだ。ドンドンとかやっちゃダメ。アニメみたいにこう起きてポンドーンっつってでバネブーン。そうバインってなる映画みたいな。なるほど。はい、まあこれはいつ仕掛けるかわかんない。わかんないのかよ。いつかわかんないですけど、俺がいきなり朝セットしますから、したらジンタはそれに対応して起きて鳴ってる、あ、よく何のネタだっていうのをもう5秒ぐらいで思い出すんだ。それではお楽しみにしていてください。怖えいきましょさあ、この推薦の間にどれくらい期間がもしかしたら1ヶ月の可能性も。う。せーせーっつってシシおはようございます。朝の4時3時だったからちょっと俺も寝起きで頭が回ってないんですけど、今からやっていきたいと思います。めっちゃブサイクや泣いてものめっちゃ怖い顔。大丈夫か。やっていきたいと思います。さあ行きますなどの合図がなくいきなり目覚ましが鳴ってしました。しかも暗い、何も見えない。どうする。おっとついた。いいぞいいぞいいぞ。あーっと一番大事なところで電気を消してしまったー。あれシータ目覚ましがシータ老けてるけどやりましたよ。起きってやりました。寝起きからこんなテンション最高ですか。はい時計見ましょう。化粧してみましょう。時計がね結構な音を鳴らして、ありましたね。こちらです。おっと人気図です。嘘でしょ。ちょっとなんか電池で嘘だっこの臭いのは何すか。臭い
麦だまさかハンマーですか。小麦だ。くっさじゃない。いつ起きてた？同じタイミング？知らんね。やってみてどうでした？やってみてどうでしたか？まあアニメカートゥーンネットワークやらみたいに、ありがとうございました。最後まで見てくれてありがとう。しっかりミスった。朝は頭が回らねえからな。やっぱアニメみたいにバネビョーンとはならなかった。次回のスカイピースは瓦割りは無理だからポテチ割りをしてみました。そんじゃまた明日もよろしく。パイス。